藤本、内情も知らんと書くな。今季限りでの退任が決まったソフトバンクの藤本監督が17日、本拠地ペイペイドームで退任会見を行った。この2年間、選手起用や采配に批判的な声も多く見られたが、監督をしていたら叩かれるのは当たり前のことだし、勝ったら選手のおかげだし、当たり前のことなんでね。 SNS って言うんですか、あんまりわかんないですけど、たまにヤフーとか見たらよく叩かれていましたけど、有名になったなと思って見ていましたと淡々と受け止めていたという。とはいえ、心ない声に胸を痛めてもおかしくないものだけに、できるだけネットニュースや SNS はもう後半は見ないようにしてましたという。応援してくれているメッセージは胸に刺さりますけど、誹謗中傷とかそういうことは全然、内情も分かっていないというところで書いてるんだから何も気にしてないですね、内情も知らんと書くなって感じですよね、と指摘していた。これは正論。ツイッターじゃなくてヤフコメ見てたの草、それツイッターより過激だから、分かってなくて草。藤本監督も胸を痛めてたんやな。プロ野球の監督や選手はヤフコメ見ない方がいい。西スポ聞いてるか、お前のことやぞ。まあ帰り際に花束すらもらえないあたり、フロントとの関係は冷え冷えないやなと感じた。とりあえずお疲れ様でした。